人は一生でいろんな家に住むけど俺が欲しているのはたった一つだ。 この部屋は日当たりがいいから寝室にしようと思っててこっちが書斎で向こうが仕事部あごめんね俺ばっか喋ってあんたはどう思う庭の花を見るたびに僕は最初の日の喜びを思い出すと思うようやく一緒に暮らせるんだって月日が経ったある日にロッキングチェアでうたた寝をしていたら。 ふとこの瞬間のことを思い出すかもしれないな俺の一番の望みは目覚めてすぐお前のそばで俺にとってお前がどれだけ大切なのかを伝えることだ僕は生涯をかる。 家族に対する答えを探求したいあなたのためにそして自分のためにこれからは恋しくなったらすぐに俺を抱きしめられるし楽しいことがあったらすぐに話せるよ万が一落ち込んだ時もってまずはそうさせないようにしないとね私が。 共に歩んでいくと決めたのは寝ている君の横顔を見た瞬間だったどんな時でも君が私に愛への期待を移し続けてくれていたんだ プレゼントなんだしいくらきれいに包んだってねそんな手間省いてもいいでしょ何をされたとしても負けを認めるつもりだこんなことを思いつくなんてな分かったから勘弁してくれ待って。 単に熱いだけかもしれないから、僕を一人にしないで。 こうして朝を迎えられるといいねまだ眠いならたまには寝坊でもしようかえいいや盗み見てなんてないよせいせい堂々と眺めてただけだしねまだ早いからもう一眠りくらいしときなちゃんとそばにいてやるからさ